当に気づいたら柔らかい二の腕になって痩せやすく細くなりやすい状態に。アラサーから始めましょう。恋する体づくり。こんにちは、ボディメイクトレーナーのマリです。さあ今日は二の腕のパーツについてやっていきましょう。二の腕ね、太いんですとかガチガチムチムチなんです、ブイブイなんですって気にされてる方多いんですけれども、夏の半袖ノースリーブ水着、二の腕出しのシーズンが終わってちょっと安心緩んでいないでしょうか。残念ながら夏は来年もやってくることと、これからのシーズンこそなんかこう可愛らしいモコモコニットを着た時にここがムチムチだとさらに膨らんでガタイがよく大きく見えてしまったり、コートやジャケットを羽織った時に布がパツンとなっているとやっぱりね、あの女性らしい印象っていうのを与えることができなくなってしまいます。そうなんです、二の腕って女性の上半身の印象をガラリと変えることができるパーツになります。なので、二の腕を華奢で触りたくなるような柔らかそうな印象に変えておくと、上半身の印象もそういう印象に変えることができます。なので来年の夏の二の腕出し、そして今年の冬のざっくりニットを可愛らしく着るために二の腕ケアしていきましょう。さあ二の腕についてですが、3つのステップに分けて動画をお送りしていきます。今日の1つ目の動画は緩めるほぐす、次の2つ目の動画は動かす鍛える、3つ目は流す巡らせる、この3ステップで二の腕を華奢で滑らかで触りたくなる印象に変えていきましょう。さあ突然始まりましたが、腕をぐるぐるとゆっくり大きく回していきましょう。二の腕ケアって言ったのにこれかよかもしれないんですけども、二の腕がついている関節、脇、肩、硬い方が多いんですよね。肩に手を置いて、なるべく耳の横を通って肩甲骨を意識しながら胸を張って肘を大きく回していきます。逆回し、さっきの続きですが、肩周りの可動域がね本当にない方って、二の腕も詰まりが原因とかですっごく太いですね。さあ次ストレッチです。これ体育の授業でよくやりませんでしたか。ぐーっと痛気持ちいいところで呼吸止めずに肩はリラックス、伸ばしてる方の手先はリラックスしておきましょう。第二の腕は細くなりにくいです。じわーっと伸ばして柔軟性取り戻しましょう。このね可動域とか筋肉の硬さを取らないまま鍛えると、結局ガチムチのガタイのいい肩周りができてしまうので、本当にまずは伸ばしましょう、回しましょう、緩めましょう。次は頭の後ろに腕を置いてぐーっと引っ張ります。これも小中よくやったストレッチの印象があるんですが、脇から二の腕の内側にかけてぐーっと伸ばしていきます。逆サイド、背中から見ると手はこんな感じで、伸ばしてる方の手先、肘下はリラックスしておきましょう。よいしょ。二の腕の筋肉を伸ばすこと、そして周りの関節、脇の下などを温めてあげるために有効になります。そしてさらに気づいた時にはここの部分結構ねガチガチで硬い方が多いです。とにかくほんで服の上からでもいいのでほぐしてあげてください。気づいた時にね硬いのを柔らかくしていきましょう。柔らかくて温かいところから痩せやすくなっていきます。さあ伸ばしたり回したり、そして揉みほぐすことがステップ1になります。
コツコツと習慣化することで本当に気づいたら柔らかい二の腕になって痩せやすく細くなりやすい状態に持っていけるようになりますので、ぜひぜひやってみてください。それでは次の動画では二の腕2ステップ目、動かす鍛えるをお送りします。ではでは。